オープン戦の全日程が終了。部門別リーダーズ、打率、コリー・シーガー4割、本塁打、マット・オルソン8、打点、マット・オルソン18、盗塁、ブライス・ジョンソン12、OPS、コービン・キャロル11割3分8厘、防御率、菊池雄星 0.87、勝利、マックス・フリード4、ニック・ロドロ4、セーブ、ノーラン・ホフマン4、奪三振、菊池雄星31、被打率、藤浪晋太郎1割2分1厘。菊池めっちゃ良さそうやん。雄星、ついに適応したか？雄星さん、大谷と朗希に感化されてるかな？藤浪左率一番いいのか？普通に優秀やん。菊池雄星もびっくりだけど、それ以上に藤浪は四球が多かったのは間違いないとしても、失点してたから打たれてるイメージの方が強かっただけにびっくり。菊池雄星の覚醒は知ってたけど、藤浪ここまで左率いいのか？マジで持ってる球は一級品なんだな。逆に言えばどんだけ制球力悪いんだって話なんだが。なお藤浪は四球17個と左率1割2分1厘で2冠の模様。ちなみに菊池は防御率 0.87 と奪三振31個の2冠で、左率は藤浪に次いで2位、1割3分。四球が多いのは不安やな。実力通りやん。打てる球が来ない男。冒頭は誰かに負けとるんか。主要成績じゃないだけで2位に2つ差の1位や。やっぱり四球暴投王やったか。メジャーのキャッチャーって正直下手くそやな。梅ちゃんなら暴投にならんようなボールまで後ろに反らしよる。あんなん投手がかわいそうや。梅野がすごいだけ定期。大谷菊池藤浪でアメリカンリーグサイヤング争いだ。